したことがありましたね。やり遂げました。あの時の私には分かりませんでしたが、今なら理解できます。大人としての責任と義務、そしてその延長線上にあったあなたの選択、それが意味する心ばいも。ミスター、先生、私が信じられる大人であるあなたになら、このねじれて歪んだ先の終着点とはまた別の結果を。だから先生。